勝利。ティムルル頑張るよ。時は天明七年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。この機運に呼応するかのように、神聖なカムイコタンの森の端々で異変の兆候が見られ始めていた。里で暮らす少女リムルルは邪悪な気の源をこの手で打ち、世に平穏を取り戻すことを決意する。精霊コンルを連れ姉の後を追うように里を飛び出すのであった。ガレオン戦場。正義が俺を呼んでいる。さあ行くぜパピー。リブルル VS ガルフォード、いざ尋常に一本目勝負。ヘイヘイヤー、ガルフォード2本目勝負。最終戦勝負。洛中三門前。
あんたもこの先に用事かい？奇遇だね。俺もさ。リブルル VS 徳川義虎、いざ尋常に一本目勝負。飛んでけ！司令部！外流島牛の国。冬海に身を尽くしても我ゆかん。切る。リブルルバーサス立花右京、いざ尋常に一本目勝負。立花右京、最終戦勝負。お願いえい、飛んで
よし。勝者リムルル。大自然のお仕置きだ。もうひどいことする人大嫌い。あなたなしだ。あなくらしや。憎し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 。芝居小屋。ここで出会ったのも何かの縁。わしの舞、とくとその身に刻み込め。リムルル VS 千両京四郎。いざ尋常に一本目勝負。超美術師飛んでけ。2本目勝負。勝者リムルル。エムライの神々よ。かっこいい。私知ってるよ。おじさんのその踊り歌舞伎って言うんだよね。面白そうだな。姉様と見に行きたいな。グリーンヘル。メガネ、私のメガネ。
ここから先は私の領分、どうぞお引き取りくださいませ。リムルルバーサスウーレイシャン、いざ尋常に一本目勝負。やーどうだよ、勝負。勝負川。何も聞かず立ち去りなさい。好奇心に殺されては浮かばれませんよ。リムルル VS 風間蒼月、いざ尋常に一本目勝負。危ないですよ。見えていますよ。ふん、どりゃ、危ないですよ。見えていますよ。はい、
していただきます。さあ行きましょう。勝者風月だ。勝者風間蒼月。2本目勝負。最終戦勝負。最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できた頃、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。海竜島羊の刻。売られた喧嘩は買う主義でね。覚悟してくれよ。リムルルバーサスラーリーダガー、いざ尋常に一本目勝負。俺行くぜ。
りだが、そう、最終戦勝負。上だ。上だ。どりゃ。こっちだ。飛んで。こっちだ。どれ。よ。よし。うわ。いや。よ。どれ。うわ。この先の邪気は私に任せて、姉様。私だってカムイの戦士だもん。この邪気だって私とコンルで払ってみせるよ。リムルル、ここまで一人で？わかりました。カムイの戦士として邪気に立ち向かうというのなら、私にあなたの力を証明してみせて。リムルル VS ナコルル、いざ尋常に一本目勝負。飛んでけ。こっちよ。やよっ。えっ、飛んでけ。はっ、はっ、飛んでけ。飛んでけ。2本目勝負。最終戦勝負。Ha ha ha!
静か千年桜。会いたい、あの方、思い出せない、誰か私を。やっとたどり着いた。あなたがこの災いの元凶ね。私を信じてくれた姉様のためにも、あなたの邪気絶対に払ってみせる。リムルル VS 静か御前、いざ尋常に一本目勝負。
リムルル、ティエムライの神々よ。かっこいい。私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっ向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。邪気に覆われていた空は晴れ、辺りにはきれいな花が咲き乱れている。うららかな日差しの中、リムルルはコンルと共に森を歩いた。草花の芽吹き、動物たちの足音、彼女の手で守り抜いた自然の息吹、春の風を全身で感じながら、家族が待つカムイコタンへと向かった。険しい道のり、見知らぬ土地での激闘、リムルルが語る壮大な冒険譚へ、姉は静かに耳を傾ける。全ての話が終わった後、ナコルルはリムルルの頭を撫でた。よく頑張ったね、と微笑む彼女の顔は、静か御前が最後に見せた表情によく似ていた。今日もうららかな日差しがカムイコタンの森を包み込んでいる。リムルルは動物たちのぬくもりを感じながら、そっと目を閉じた。これからもずっと姉と共にこの世界を守っていくことを心に誓い、彼女はまどろみの中へと沈んでいくのであった。侍ショーダウン